2、2回、3回、4、5、待って、来てる、6、待って、7、え、10ある。つむつむポカチャンネル、よかったらチャンネル登録お願いします。皆さん、こんにちは、こんばんぽかです。なんと、エルサ&オラフ、ゲットしました。この前ね、マジで300万ぐらい爆死してるっていう動画出したんですけども、やっと、もう2月中旬なんですけども、はい、エロラで。エルサ&オラフの動画出させていただきます。ほんと遅くなってすいません。めっちゃ遅いんですけどね。早速楽しんでいきたいと思います。マジ楽しみ。スキル1、あと、みんなスキル3ばっか持ってるからさ、スキル1ちょっと新鮮なんじゃない？スキル1で持ってる人少ないんじゃないですか？ちょっとスキル1でどれぐらい稼げるかやっていきますか。うわ、楽しみ。おう、早っ。スキル溜まるの早っ。かわいい。僕だけの雪雲って。あ、なんかキランってなった。え、すごい来た。すごいって言うときだけなんかプラス補正かかるみたいなあるらしいんですよね。かな。って、誰かが言ってた。キランって言ったときにスキル使うといいよって教えてもらいました。あ、キラーなった。やっぱスキラーンって言うとすごいって言うんかな。全然ループしないね。頼む、ループしてくれ。ループしてくれ。よし、次に行きたい。よし、頼む、ループしろよ。絶対にループしてくれ。キラーンってなんないんだけど。今キラーンってなった4、5。うわ、やばい、これ楽しいわ。えい、あ、ちょっと今のは見なかったことに。これはマジで見なかったことにして。じゃあ通知うるさいってお前。ごめんなさい、俺が切ればいい話です。はい、お休みモードします。10回転目指すか。いや、しかも、このエルオーラゲットするときのすごい話があって、俺マジで、こんなことつむつむやってて初めてなんだけど、倍率、コイン倍率がね、15倍と21倍が2回連続で来たの。マジでこれ。で、それで一気に30万コインぐらい溜まって、プレミアムボックス引いたら、エルオーラ出たんだよね。やばくない？うん。え、すごくない？ 6 回、7回、え？ 8 回、え、待って、危な、10行くとこだったんだけど今。しかも今さ、え、特殊ボム関係なかったことない？今。俺今、適当にスキル重ね掛けしたんだけど。え？もしかしてこれ特殊ボム関係ない？だって俺今1回も繋いでなかったよ。マジでこれ。特殊ボム関係ないんちゃうのこれ。けどまあ5個以上がいいって聞くから、まあ5個以上繋いどくか、安牌だし。キラーになった、キラーになった。やっぱすごい、キラーンってなった時に来るんだね。なるほど。オラフめっちゃ可愛い。キラーになった。あ、すごい、言わなかったわ。1回、お前1回。お前もう殴る。今、特殊ボムちゃんと5個出して、1回で、すごいも言わない。もうオラフ殴る。殴って言うこと聞かせる。マジうぜえ。マジうざいんだけど。1回なの今の。1回は舐めてる、マジで。キラーになった、キラーになった。すごい、言わない。で、2回。3回。3回、普通。普通。で、ちょっと次さ、普通に重ね掛けしてみない？あの、一瞬で、特殊ボムとか作らずに、重ね掛けしてみるわ。ちょっと待って。あの、俺が今やってること、みんな、あの、新ツム登場の2月1日にやってることなんよ、みんな。多分みんな、
同じことやってると思う。それを俺が今半月ぐらい遅れてやってるだけそうだ、もう今この動画見てくれてる人たちはその継承もう知ってるけどごめん、やらせて楽しいの。だから今からは特殊ボムとか作らずに重ね掛けします。はい、もう皆さんはねこれ飽きたと思うんですけど、僕はこれが初めてなんでね、はい、やらせていただきます。はい、特殊ボム1個しかないよ。あ、やっぱこれで終わるんか。じゃあさっきまぐれか、8回ぐらい行ったの。どうなんだろう。さあ、やばい、特殊ボム消しちゃったもういけ、3つ以上あったら行くわ。もう3つ以上あったら行く作戦どうどう、画面のみんな、もう半月ぐらいプレイしてる画面のみんな、あ、まあ文句は言わないけど、スキル3でプレイしたかったよ俺。ちょっとこれフィーバー終わりにかけるか。これが最後の重ね掛けです。いけー、お、2回、3回4、5、待って、来てる、6、待って、7、え、10ある、8、9、待って、10、やったえ、神回じゃないこれ。え、待って、そんな順位ことある。え、3000コインいったんだけど、えぐー、待って、やばい。やばいぞ、これ。神回なんだけど。え？ 10 ってこんな行くもんなの？どうなんの？みんな。俺これが初めてだからわかんない。え、やばい。楽しい。楽しい。ということで、今日終わりたいと思います。はい。いや、無事ゲットできてよかったな。いや、本当に15倍と21倍、連続、2回連続で来るなんてもう、多分つむつむおばあちゃん、いや間違えた、つむつむおじいちゃんまでやってても多分ね今後ないと思うので本当に感謝。しかもそのコインでエローラー当てたの、バカ運良くない。まあ半月粘った甲斐がありましたいやこの動画見る人いんのかね、もう半月経ってからエローラープレイしてみたで、えぐい。じゃあ終わりたいと思います。バイバイ。高評価チャンネル登録よろしく。バイバイ、またねー。